これ、ほぼ 100% 喉の通りが良くなり、一生いびきが出ません。いびきが出てしまう一番の原因は、喉の詰まりがあることや、舌が落ちてしまっていることが原因です。この動画、二度と出てこないので、必ずいいね、保存をして、整体に通わず、一緒に健康きれいになっていきましょう。まず、一つ目。口をいの字で10秒間呼吸を止めずにスタートします。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK です。顎周りのリンパを流していき、口が開けやすく、首の動きが良くなったら大成功。そして2つ目、片方の手で顎を持ち、もう片方の手で顎をなぞります。丁寧にゆっくりと耳の下から顎まで5秒間。終わった後に鼻の通りが良くなったり、喉の通りが良くなったらめちゃくちゃうまくいったサインです。7日間続けるとめちゃくちゃ変わるので、必ずいいね、フォロー、保存して整体に通わず一緒に健康きれいになっていきましょう。